照明に火が灯りました。ナイトゲームが行われます。ホットモットフィールド神戸からお伝えしてまいります。パシフィックリーグ公式戦、オリックスバファローズ対ライオンズ。マウンドに上がるのは先発の森脇。どんなピッチングをしてくれるんでしょうか。大石、打席に入ります。昨日のゲームは猛打賞を記録しています。いやー、固め打ちでしたよね。はい。さあ、今日も好調を維持していけるんでしょうか。相手を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。切れていきます。ファウル。インローボール。打ちました。これはどうだ。外崎、アウト。ワンアウト。バッターは2番に入っている新井。昨日のゲームでなんと6安打の大活躍でした。いやー、本当に大爆発でしたよね。さあ、今日もバッティングは好調なんでしょうか。森脇、まずは2球目打ちました。伸びていく。どうだ。入れば先制。入った。ホームラン。先制ホームランです。バファローズ初回にいきなり飛び出しました。ソロホームラン。真ん中にスッと入ってきた変化球、きっちり捉えた当たりはフェンスを越えてスタンドへ。バファローズ1点を先制しました。1対0。鮮やかなホームランを見せてくれました。ご覧いただいています。うまく捉えたバッティングです。そうですよね。最高の結果を出してきましたよね。ここでの一発、早くも先制点を手に入れました。打順は3番デイビス。昨日のゲームではホームラン2本を含む猛打賞を記録しています。しっかり勝利に貢献しましたよね。はい。さあ、今日も好調を維持していけるんでしょうか。バファローズに打った。レフトに大きな打球。レフト下がっていく、下がっていく。レフト深いところを破っていきました。バッターランナーは2塁到達。これで5試合連続安打。ワンアウトランナー2塁となりました。高く上がった。ぐんぐん打球が伸びている。伸びてフェンス直撃。セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット。2対0になりました。バファローズなおもチャンスです。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。立ち上がりをきっちりと攻め込んでいます。今いい流れが来てますから、得点するならここですね。まず何を投げてくるか。打ちました。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。センター前のタイムリーヒット。3対0。バファローズ3点リードとなりました。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。このゲームは打撃戦となっていくんでしょうか、それとも一方的になるんでしょうか。バッターボックスには6番鈴木。昨日はホームラン2本を含む4安打を記録しています。打撃好調でしたよね。さあ、今日もバッティングは好調なんでしょうか。2球目打ちました。この打球は落ちそうだ。ワンバウンドヒットになりました。これで5連打。ワンアウトランナー2塁1塁。打席には7番バッター金村。バファローズこの回3点を入れています。打ちました。スタンド一直線。文句なく入った。ホームラン。スリーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。初球でした。打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ6対0になりました。いやー、これは失投でしたね。そうですね。期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、彼らしい見事な一打でしたね。初回の攻撃はどこまで続くことになるんでしょうか。バッターは8番キャッチャーでマスクをかぶっている山下。昨日のゲームはホームランを含む4安打を記録しています。いやー、当たってましたよね。はい。さあ、今日も好調を維持していけるんでしょうか。バファローズホームランで得点を挙げています。源田、ツーアウトになりました。バッターは9番に入っている牧。前回のゲームではマルチ安打を記録しています。ツーアウトランナーありません。打ちました。
取りました。一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ2本のホームランが飛び出しました。2回の裏、オリックスバファローズ打順よく1番から始まります。大石バッターボックスに入ります。先ほどの打席はセカンドゴロに打ちました。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。これで5試合連続安打。ノーアウトランナー1塁です。バッターボックス新井、先ほどの打席で先制となるソロホームランを放っています。いやあれは痛い一発でしたね。はい、ヒットでランナーを1塁、ランナースタート、キャッチャー送球してタッチアウト、盗塁失敗。打った、伸びていく、どうだどうだ、ライトが追いかけますが頭を越えました。これでマルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。バッターボックスは3番デイビス。大きくリードはしてますけど、この後どういう試合展開になるか分かりませんから、取れる時に取っておきたいですね。さあ序盤から大きな差をつけていますが、攻撃の手は緩めません。打ちました、取った、一塁送球アウト、ツーアウト。バッターは今日 DH に入っている小栗、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いいところで打ってくれましたよね。リードはしてますけど、この打席もしっかり集中していってほしいですね。はい、この打席もインサイド、ライトへ打球伸びる、ここはフライになっています。木村が抑えて3アウトチェンジです。ランナー出ましたがバファローズ得点には。打順は5番クリ、まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。さあここはどういった攻め方をしてくるか。真ん中へ、あっという間に2ストライクです。打ちました、取った、アウト、ここは送球が間に合っています。バッターボックス鈴木、前の打席はいい当たりのヒットでしたから、注意が必要なバッターだと思いますね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。ツーアウトになりました。打順は7番金村、先ほどの打席でスリーランホームランを放っています。やられてしまいましたね。はい、ツーアウトランナーありません。この回のバファローズ打線ですが、早くもツーアウトになっています。そうですね、理想的なピッチングだとは思いますよ。はい、そうです。打ちました、痛烈な打球、大きな打球になった、レフト入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2打席連続のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。甘くなってしまいましたね。バッターは振ってくるカウントなんで、ボール球でも良かったと思いますね。はい、打ちました、これは大きい、伸びていく、外野大きな打球になった、センター深いところ破っていきました。バッターランナーは2塁到達、これで4試合連続安打。ツーアウトランナー2塁、初球打ち、この打球は落ちそうだ、ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁でストップ。バファローズ1点追加します。左中間へのタイムリーヒット、8対0、バファローズなおもチャンスです。打順はトップに帰って大石、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。打った、高く上がった、ぐんぐん打球が伸びている、入った、ホームラン、ツーランホームラン、これがチーム4本目のホームラン。初球でした、きっちり捉えた当たりはフェンスを越えてスタンドへ、追加点が入りました。オリックスバファローズ10対0、ここ一番の集中力が光ります。打順は2番新井、今日はここまでホームランを含む2打数2安打、マルチ安打を記録しています。いや今度こそ抑えないといけませんね。もう投げるところがないといった感じでしょうね。バファローズホームランで得点を挙げています。あっとデッドボールだ、当たってしまいました。完全にすっぽ抜けです。もろにバッターにボールを当ててしまいました。どうやら大丈夫のようです。プレーが再開できるということで今戻っていきます。
ここは当然という交代でしょうか。ライオンズピッチャーを変えます。マウンドに上がるのは2番手の武隈。さあマウンドに上がったのは武隈、今シーズン5試合目の登板です。昨日に続いてマウンドに上がります。打ちました、痛烈な打球、切れました、ファウルボール、インサイド落ちました、ヒットになった、これでマルチヒット、ツーアウトランナー2塁1塁。バッターボックスには指名打者の小栗、先ほどの打席はライトフライに倒れています。いや、アウトにはなりましたけど、いい当たりでしたから、ここは注意した方がいいですよね。そうですね、ヒットでランナー2塁1塁、ファウルです。まあ、ここは自信のある球をボール気味に投げ込めばいいですね。打ちました、これはどうか、ボールを拾って一塁送球、判定はアウト、スリーアウトチェンジです。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。オリックスバファローズ4回裏の攻撃になります。バッターボックスには5番クリ、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。バファローズ攻撃が噛み合い大量リードで中盤4回の攻撃に入りました。まあ、ここは甘くならないようにしてストライクゾーンで勝負ですね。なるほど、さあキャッチャーどこに構えるか、変化球空振り、ワンアウトです。バッターは6番鈴木、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。打ちました、浅いフライ、このフライはヒットになりそうだ、レフト線深いところフェアです。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。打ちました、これもいったか、レフトが追いかける、ぐんぐん入りました、ホームラン、ツーランホームランが出ました。なんと3打席連続のホームラン、初球でした、しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました、オリックスバファローズ12対0。ストレートが真ん中に行ってしまいましたね。そうですね、バッターボックスは8番山下。さっきツーベースを放っていますからね、ここは警戒しているでしょうね。そうですね、しっかり捉えた、これは大きい、伸びていく、真ん中左中間破っていきました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁まで進みました。今日もマルチヒット、ワンアウトランナー2塁となりました。打った、大きな打球になった、これはどうか、レフトオーバーのヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ、バファローズ1点追加します。左中間へのタイムリーヒット、13対0、バファローズなおもチャンスです。打順は1番に帰ります、バッター大石、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。頼もしいバッティングでしたよね。はい、一発打ちました、左中間に強い打球、さあどうだ、真ん中を破りました、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ、バファローズ1点追加します。左中間へのタイムリーヒット、14対0、バファローズなおもチャンスです。まずはボールから入りました、低め決まってストライク、高めに来た変化球ですが空振りです。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあどのように料理していくか、流しました、これはどうだ、ショート取った、一塁送球します。これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー二塁一塁。バッターボックスデイビス、前の打席はジャストミートでしたよね。はい、今日は引っ張った、打球はレフトへ、この打球はフライになっています。秋山が掴んでツーアウト、バッターは DH 小栗、先ほどの打席はピッチャーゴロに倒れています。ツーアウトになっています。初球空振りです。ここはバッター甘いボールを打ってきますよ。なるほど、そうですか、打った、大きな打球になった、この当たりはどうか、右中間真ん中破りました、セカンドランナーホームイン、三塁へ、
ファーストランナーもホームイン。三塁タッチはアウト。しかしこの回バファローズツーランホームランで得点を追加しています。これから5回の裏バファローズの攻撃。5番バッター九里。バファローズ攻撃が噛み合い大量リードで5回の打ちました。ライト下がっていく下がっていく、ライト見送った。ソロホームランが出ました。これで5試合連続のホームラン。三塁回って今ホームイン。さらに1点を追加します。点差はますます開いていきます。ライオンズピッチャーが変わります。右バッターが続く場面でコールされたのは小川。さあマウンドを任されたのは小川。今シーズン3試合目の登板です。昨日に続いての登板となります。高め空振りです。得意のボールでストライクを取りました。ストレート外れました。さあ3球目は何か。危ない球です。次が4球目。いい当たり伸びていく。打球を追っているがこれはヒットになりそうだ。左中間深いところ破っていきました。バッターランナーは二塁到達。これで3安打猛打賞。ノーアウトランナー二塁です。打った、これもいったか。大きな打球になった。レフト見送った。ツーランホームランが出ました。なんと4打席連続のホームラン。追加点が入りました。オリックスバファローズ。いやーこれは失投でしたね。そうですね。8番バッター山下、先ほどの打席でレフトへのツーベースヒットを放っています。バファローズホームランで得点を挙げています。真ん中決まった。ノーボールツーストライクです。ファウルになります。4球目は何で来るか。この球は外れています。内に持ってきました。打ちました。今日も3安打猛打賞。ノーアウトランナー1塁です。バッターボックスには9番牧。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。打ちました。左中間に大きな打球。これはどうか。左中間を深々と破るヒットになりました。バッターランナーは2塁到達。これで2試合連続の猛打賞。ノーアウトランナー3塁2塁です。初球は何から入ってくるか。まずは変化球。打った高く上がった。レフトバックするバックする、レフトオーバー。サードランナーホームイン。セカンドランナーも今ホームイン。バファローズが突き放します。レフトオーバーのタイムリーヒット。バファローズなおもバッターボックスには2番新井。今日はここまでホームランを含む猛打賞を記録しています。いやー当たってますよね。絶好調じゃないですかね。ええ、非常にいいバッティングを見せています。バファローズこの回7人目のバッターになります。胸元強気なピッチングです。チャンスの場面で見逃し三振。ワンアウトランナー二塁と変わります。バッターは3番デイビス。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。さっきは取られはしましたけど、あわやという大きな当たりでしたよね。引っ張った、サード取った、一塁へ送ります。アウト、ツーアウト。バッターボックスには指名打者の小栗。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いやさっきはやられてしまいましたけども、はい、まあ、今度はきっちりと抑えたいですね。そうですね。2球目打ちました。ワンバウンドヒットになりました。バックホームする、2塁へ。セカンドランナーホームイン。2塁タッチはアウト。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。バファローズのリード広がっています。ここまでの試合展開ハイライトでご覧いただきましょう。1回の裏ワンアウトランナーなしから2番新井、2球目を捉えました。バファローズ一振りで先制。続く攻撃ワンアウトで2塁にランナーを置いて DH 小栗、その初球をしっかり弾き返します。バファローズ1点を追加します。
さらに続きます。得点圏にランナーを置いて迎えるは5番クリ、初球を叩いてタイムリー、バファローズ1点を追加します。続く攻撃、ワンアウト一塁二塁で7番バッター金村、甘い球を見逃しませんでした。バファローズ3点を追加します。さあバッターは九里、この打席でホームランを放てば今シーズン10本2桁へ乗せることになります。初球ボール、次は甘くなるくらいならボール気味でいいですね。はい、打ちました。これは大きい、伸びていく、ライト深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞、ノーアウトランナー二塁です。初球変化球がいいところに決まりました。痛烈な打球、突き刺さった、ツーランホームラン、これで5試合連続のホームラン。高めに浮いたストレート、見事に弾き返した打球は大きな弧を描いてスタンドまで届いています。追加点が入りました。オリックスバファローズ見事な一発が飛び出しました。ライオンズピッチャーが変わります。右バッターが続く場面でマウンドに上がったのは平、さあマウンドに上がったのは平、今シーズン2試合目の登板です。昨日に続いての連投となります。初球打ち、これは浅いフライ、ヒットになりました。これで3連打、ノーアウトランナー1塁です。バッターボックスは8番山下、さっきはしっかり捉えたいい当たりでしたよね、今日はバットが触れてるようですからどんどん行ってほしいですね。はい、2球目打ちました。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。ファーストランナーセカンド回って3塁に向かう。これで4連打、ノーアウトランナー3塁1塁。9番バッター牧、先ほどはツーベースを打ってますから、ここはより慎重にいってほしいですね。そうですね。ノーアウトでランナー3塁1塁としています。大きく枠を外してきます。伸びのあるストレート、外野フライすら打たせたくないこの場面、三振を奪えるか。さあ6球目は何か、打ちました。このフライは切れそうだ、切れました、ファウルボールです。さあ7球目は何か、打ちました。さあどうだ、この打球は落ちそうだ、ワンバウンドヒットになりました。サードランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。バファローズ1点追加します。バファローズちょっと一方的になってきました。打順はトップに帰って大石、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや、そうそうやられてばかりもいられませんから、はい、しっかりと抑えておきたいですね。そうですね。低め見ました、ボールです。151キロ、3球目打ちました、ヒットになった。セカンドランナー三塁回ってホームを狙う、そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン、追加点が入りました。オリックスバファローズセンター前へのタイムリーヒット、バファローズ大量リードとなっています。バッターは2番新井、バファローズこの回7人目のバッターになります。セーフ、ファーストランナースタート、キャッチャー二塁送球する、タッチアウト、盗塁失敗、打ちました、ヒットになった。これで7連打、ワンアウトランナー1塁となりました。打順は3番デイビス、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ヒットでランナーを1塁に置いています。初球大きく外れています。ワンボールツーストライクです。走ってきた、ヒットエンドラン、ピッチャー取った、セカンド送球、二塁はセーフ、ツーアウトになりました。バッターは DH 小栗、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。いいところで打ってくれましたよね。初球打ち、これはどうか、破りました、センター前、セカンドランナー三塁を回った、
セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。センター前へのタイムリーヒット。バファローズちょっと一方的になっています。ライオンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは5番手のニール。さあマウンドを任されたのはニール。今シーズン4試合目の登板です。2試合連続の登板となります。打ちました。センターに強い打球。この当たりはどうか。センターオーバー。ファーストランナー3塁回ってホームを狙う。ホームに送球。ファーストランナー一気にホームイン。バファローズ1点追加します。左中間へのタイムリーヒット。バファローズなおもチャンスです。打席には6番バッター鈴木。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。打たれてしまいましたね。はい、ここはストライクからボールになるような球がいいですね。なるほど。さあ、バッター、これはどうか。ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。レフト前へのタイムリーヒット。バファローズちょっと一方的になってきました。バッターボックスには7番羽村。今日はここまでなんとホームラン4本を含む5安打の大活躍でした。いや、手がつけられないですよね。もう投げるところがないといった感じでしょうね。インサイド落ちました。切れました。ファールボール。アウトロー外れます。打ちました。切れました。ファールボールです。アウトコース外れます。高めのボール、これはスタンドへ入りそうです。切れました。ファールボール。スライダー外れます。スリーボールツーストライク。打ちました。いい打球だ。レフト追う。センター追う。ぐんぐん打球が伸びている。伸び、そのままスタンドに入りました。ツーランホームランが出ました。これが今日5本目のホームラン。フルカウントからのストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。追加点が入りました。オリックスバファローズ、これだけ粘られた挙句ホームランを打たれたらピッチャーたまったもんじゃないですね。はい、バッターボックス山下。先ほどのヒットはいい当たりでしたから、ええ、ここは注意しないといけませんね。そうですね。バファローズホームランで得点を挙げています。打ちました。このフライは切れそうだ。切れました。ファールボールです。次が3球目。変化球空振り。スリーアウトチェンジ。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。オリックスバファローズラッキーセブンの攻撃になります。バッターボックスは9番牧。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。頼もしいバッティングでしたよね。はい、打点を上げてチームも勝ってるんで、ここは余裕を持って臨めてるでしょうね。そうですね。ジャストミート、これは大きい。伸びていく。これはセンターの頭上を越えていきました。これで5打席連続のヒット。ノーアウトランナー2塁です。打順は1番に帰ります。バッター大石。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。いや、さっきはやられてしまいました。引っ張った。高いバウンド。中村一塁へ。アウト。ワンアウトです。打席には2番バッター新井。前の打席はジャストミートでしたよね。はい、今日はタイミング合ってるようなんで、どんどん積極的にいってもいいと思いますね。期待しましょう。打ちました。ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。バファローズ大量リードとなっています。打席には3番バッターデイビス。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。三塁へ送球する。三塁タッチボックスセーフ。これで3安打猛打賞。ランナー三塁一塁となりました。初球打ち、打球はセンターへ。さあサードランナーはどうする。サードランナースタートを切る。サードランナーホームイン。バファローズ1点追加します。犠牲フライを決めてきました。バファローズちょっと一方的になっています。ライオンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは平井。
さあマウンドに上がったのは平井。今シーズン2試合目の登板です。昨日に続いての登板となります。引っ張った。これはどうだ。一二塁間を破る。これで4打席連続のヒット。2アウト2塁1塁。打順は6番鈴木。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。いいところへ打ってくれましたよね。リードはしてますけど、この打席もしっかり集中していってほしいですね。はい、この打席も期待しましょう。バファローズこの回7人目のバッターになります。打ちました。いい当たりだ。レフト追う、センター追う、頭上ぐんぐん打球、レフトセンター見送った。スリーランホームランが飛び出しました。これが今日2本目のホームラン。追い込まれてからのストレート、しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。ストレートが真ん中に行ってしまいましたね。そうですね。7番バッター羽村、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。やられてしまいましたね。はい、バファローズホームランで得点を挙げています。打ちました。これは大きい。伸びていく。ヒットになりました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁まで進みました。これで3連打。ツーアウトランナー2塁。さあまず1球目、初球打ち、これはどうか。源田一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回バファローズ連打連打、打者8回の裏に入りました。バファローズの攻撃、バッターボックス牧。前の打席はツーベースでしたからね。今日はバットが触れてるようなんで、ここも思い切って狙っていってほしいですね。そうですね。バファローズ攻撃、打ちました。センター下がっていく、下がっていく、フェンスダイレクト。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。これで6打席連続のヒット。ノーアウトランナー2塁です。打順はトップに帰って大石。今日はホームランを放っています。ヒットでランナーを2塁に置いています。まずは見送ります。ワンボール。引っ張った、取った、1塁送球、アウト、ワンアウト。2番バッター新井、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや、そうそうやられてばかりもいられませんから、はい、しっかりと抑えておきたいですね。そうですね。セカンドランナー動けず、ワンアウトとなりました。引っ張った、ファーストゴロ、セカンド取った、一塁送球します。これで5試合連続安打。ワンアウトランナー三塁一塁。バッターボックスには代打のドレイパー。小宮山さん、ここは踏ん張りたいですね。まあ、これ以上点をやれないですからね。そうですね、ここは踏ん張りたいところ。初球ボール、打ちました。外崎、一塁へ送ります。アウト、ツーアウト。バファローズ1点追加します。アウトの間に得点。バファローズなおもチャンスです。バッターボックスには指名打者の小栗、先ほどの打席で犠牲フライを放っています。外野フライとはいえ、いざとなると簡単ではない。引っ張った、ファーストの右抜けました。セカンドランナー三塁回ってホームを狙う。セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。ライト、バッターボックスは5番クリ、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。これが1球目、最初は変化球できました。得意のボールでストライクを取りました。打った、センターに大きな打球、ぐんぐん打球は伸びている、伸びて追いかけますが頭を越えました。ファーストランナー3塁回ってホームを狙う。
三塁送球、ファーストランナー一気にホームイン、三塁タッチはアウト。しかしこの回バファローズ3点を追加しています。バファローズのリード広がっています。オリックスバファローズ打ちに打ちました。大量リード、大量得点で勝ちました。これで5連勝ということになります。さあ今日は打線が見事大爆発しました。こういう大勝はなかなかないですし、見ていて非常に気持ちのいいゲームだったのではないでしょうか。勝ったオリックスバファローズ、大量点を取って大勝ということになりました。一方のライオンズですが、非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームはオリックスバファローズが快勝ということになりました。